よお前ら、俺様だ。今回はね、高校2年の頃の第3回実力考査の、これは古典かな？あれ？実力考査ってあれだっけ？あれだよね、国語で一括りだった気がするね。そうですね、国語で一括りなんでね、その証拠にね、古典がね、1番から、3番までになってて、現代文がね、これ2枚目なんですけど、4番から続いてますね。はい。いあああいいおえあいうえう今日に入ろう。とてもひどいじゃなくてお礼はしようと思う。中書きこそあるものの久方の月女子作者の悲しみの深さじゃなくて帰郷の喜び。家に預けたりする人の心も荒れたるなりけり。うなんて読むんだろう、これ命符。あお使いは罰ですね。あ、母君、い、帝。あ、なんだこれ。天啓の天になんか侍。い、母君、い、母君。い、母君は罰で、答えはね、帝ですね。いじゃなくて、あ、母君。あ、母君じゃなくて、帝。い、帝。あじゃなくて、あ、いじゃなくて、あで、帝じゃなくて、母君。あ、帝。あ、帝。い、帝。あ、帝。い、帝。いじゃなくて、う、帝じゃなくて、はぎみ、う、命符、名部、うん、読めないな。あ、はぎみ。あるじゃなくて、はべるで、まあ、三角になってますね。ありきじゃなくて、はべる。あるじゃなくて、に立てまつるか。何もものを言うことができなかった。言うはおっしゃる、あ、なんか、尊敬語で書かないといけないのかな。若宮のことがとても心配で、お手紙をお渡しした。そのお手紙は、ぼうぼう行きです。がたし、はかり、まどかなる。花が、咲いている、ころじゃなくて、中なんですね。三角二点。これなんだっけ、これ。国の名前だよね。ゆうかな。ゆうに、流れ、棒、あり。なんだ、棒線を、なんとかず。これ三角二点になってますね。い、読めないけど、丸。ふるさと、う、七言儀詩で、点数、古典だけの点数がね、76点ですね。じゃあ次に現代文に行きましょう。保証、境界、推進、膨大、相対的、科学は×、法則×、実験、同じ結果。い、昔の技術は専門家の直感と努力によって磨き抜かれた技芸であるが、現代技術は科学、法則を意図的、体系的、網羅的に組み合わせて新しいものを作る。法則を組み合わせる。え、う、う、教室内での自分の優越感を新入生に脅かされたくなかったから。病気の木村、ほっとする。恥、素直。C、あ、こっちにもあった。偽り。で、C、けれどもは罰。あ、優等生であり、良い子。自信や優越感はこれ罰ですね。見破られ。ね。見破られ。ジバニャンの腹巻きも破りたいですね。はい。破れたばば、ぜひジバニャンの腹巻きをビリビリに破いてください。で点数はね、88点です。で、さっきのね、古典が、何点だっけな。76点と88点なんで、164点ですね。はい。ということでね、高校2年の頃の第3回実力考査の国語でした。はい。それではさよなら。ボーボー。ブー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